今回はダンジョン飯ドンクサエルフがヤバいかも、に対するネットの反応を紹介します。ではご覧ください。最新は見たけど、このドンクサエルフサイコと同じくらいヤバい雰囲気と言動してない？長い余生を一人で過ごしたくないだけだよ。勉強はめちゃくちゃできるけど精神性は思春期の少女だよ。なんで近畿になってるかちゃんと通達してないエルフも良くないよね。通達したら深部目指すやつ急増するしな。みんな可愛い可愛い言ってたけどさ、もっと沼ればいいよ。正体現したね。浮かれマルシル可愛い。闇の魔法使い落ちしたハーマイオニー、やばくないわよ。黒魔術を使うわよ。黒魔術じゃなくて古代魔術だよ。忘れないでね。今終わってる分だけで原作だとどのあたりなんだ。ちょうど4巻分終わった。原作は全14巻。禁術を研究してただけの善良なエルフ。感情の起伏が激しくて可愛いことと、感情一つで割と気軽にライン越えできちゃうライオスの同類であることは矛盾しない。非常事態だからな。世間一般的には極刑レベルの重犯罪者がパーティーに生まれた瞬間、あまりエルフの世界に馴染めないハーフエルフ。育ったとこが違うせいもあるけど、でもリンちゃんさんと仲良くお茶してるのいいよね。リンちゃんエルフ苦手なんだからマルシルのコミュ力はすごいよね。まだヤバい要素奥底に抱えてるのひどい。グルメ作品というより普通に古典風ファンタジー作品なんだなってなった。原作も読むか。関数で言えば3分の1だけど、物語的にはまだ4分の1とかな気もする。短命種がやると焼き打ち不可避で、長命種がやっても極刑レベルの研究をやってただけで血も涙もねえ。パーティ内での年齢は一番上だが、いわゆる精神年齢的なものは一番下だと思われる。実年齢一番上は戦士だよ。世界人類の歩く速度を揃えたい野望を抱くダークマルシルの第一歩。完結まで3クールぐらいかかりそうだけど連続でやるの？分割？2クールまで決定してて、それ以降は不明。古代魔術も知ってるじゃなくて、専門が古代魔術って言い切ってるのこいつやばい。2クールなのは明言されてる。完結までは足りなそうだが、どうすんだろうね。古代魔術の危険性を周知しても自分ならうまくやれるって思うやつが増えるだけ。というエルフの理論がよく理解できる本編だった。悪魔側から積極的に来られたら制御とか無理よね。消化するなら第2シーズンは必要。真面目な堅物に見えるが、こう見えて古代魔術を研究している。許されざる呪文も使い方を誤らなければ便利でしかない魔法だからな。怖い&わからん要素が垣間見られた。髪型コロコロ変わる。戦い終わる頃には髪型に頓着しなくなるのいいよね。よくない。そら毎日ゆえ直してるからな。魔術師にとって髪の手入れは準備運動のようなものらしい。検閲だらけの資料で研究して実用レベルに達してるのは超すごい。特定の専門分野ではファリンとかの専門職に劣るとはいえ、基本的に大体の魔法を使える時点でマジの天才。ダンジョン探索で使ってる魔法大体一夜漬けだからな。ファンブックで魔法は得意方向に特化していくって分かったから、攻撃、防御、回復、遠隔操作、まんべんなく使えるのは超すごい。本読んでからすぐ使えるマジの天才。学校始まって以来の才女マルシル。こいつダークエルフだ。ヤバさで言うとパーティーでぶっちぎりにヤバいよ。黒魔術を使うわよ。そもそもあの骨組み上げただけですごい。ライオスパーティーで明確に犯罪行為してるのこいつだけだからな。シスルの攻撃を瞬間で書き換えするのすごすぎる。間に合わないと言いつつ間に合ってる。こいつヤバいとは思ったけど、生き返らせるためにライオスも同意してるから一蓮托生。レッドドラゴン解体と遺骨収集で血まみれになってからの黒魔術シーンは原作の数倍ヤバさを感じたというか怖かった。ただ声が低くなってるダークマルシルいいなとも思った。作中でも髪の手入れは大事だった言ってるからな。だったら髪を切ればいいんじゃないかな。大体魔法に黒も白もないだろ。
解体のグロさもだけど色つくとヤバさ跳ね上がるね。漫画ってモノクロってだけでマイルドだったんだな。ファリンに飛びつく時の感動度も跳ね上がってた。声の力って強い。ファリン蘇生のあたりアニメになるとグロすぎる。こいつらを罵倒でもなんでも、メンタルケアするチルチャックさんの胃はもうボロボロよ。細かく髪の描写入れるのはラストにちゃんとあそこも描くつもりなんだなぁと。髪は魔力の触媒に使えるのだ。中には切っちゃう人もいるらしいけど。実は黒魔術研究してるの。そして全種族の寿命の長さを統一できたら良いなって。家庭環境的に理解できる思考ではある。なんもない平穏な奴がそんなこと言ってたら気が狂ってる。マルシル、ダイス、マイズルあたりは魔術師僧侶の両方いける司祭なのかな。マルシルは未鑑定の広いもの鑑定しようかって話もしてたし。お気楽ファンタジーグルメアニメだと世に言っておったがどうなってんの？1話でファリン食われてる時点で気づけ。みんなエルフぐらい長生きしてほしい。黒魔術はいわゆる刃物と一緒で使い方なのよ。今やることはバラしたらダメよ。悪人が刃物を使った場合のことを考えろや。魔法は仕方ないけどチルチャックも優秀な鍵屋で、投げナイフや弓矢もいい腕で、このパーティー何かが振り切れてるよ。このパーティーヤバいことしてる時のノリが軽いんだよ。世界を救うために戦士がジローを作ってる時の全員ボケモードいいよね。一応古代魔術自体は悪魔が生まれるかもしれない以外にデメリットないっぽいし、科学的には問題なかったとしても法律的にはアウトなんだ。禁止法なんてのがあった時代もあったんだ。もともと迷宮攻略の有力候補パーティーだったのが、幾多の厳しい試練を経て化け物じみていく。もともとトップクラス層のパーティーが変なことしてるだけで実力はそのままだからな。まともなのはチルチャックだけだ。奥さんへの態度はあれだが。ドラゴン倒したのも一度や二度じゃないしな。倒すのに火力足んねえな程度だからちゃんと火力役連れてきたら普通に倒せるのがね。首脳や鉛ならドラゴンに物理ダメージ通せるのすごくない？今はちょっと攻撃力と防御力が二回りくらい落ちてる。チルさんは個人技能もだけどハーフフットの社会的地位向上にも結実しそうな組織やってるのがすげえよ。自分の娘たちと同じくらいのお年頃の冒険に同伴するチルさん視点のダンジョン飯も見てみたい。蘇生については鉛がカカキキに詳しく説明してたけど、アニメでは割愛されてたな。重苦しい雰囲気だったのに骨骨パズルで楽しくなってんの倫理観狂ってるって。確かに仮装した後の骨あんな感じのノリだけど。なんかすごいまずいこと始まる感じがした。2クールで終わんなくない？残りは来年以降で。って感じになるだろう。もう作ってるかな？ライオンス役の声優が最終巻は読まないように言われたらしいので、多分もう最後までやる企画は立ってる。ここで終われるように描いてはいたらしい。だがこの漫画はここからがさらに面白い。最初からずっと実力の高さと子供っぽさは描写し続けてて、それが可愛い面として映ってたのが危うい面として認識変えてくのうまいよね。今回はダンジョン飯どんくさエルフがヤバいかも、に対するネットの反応を紹介しました。この動画が良いと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。